してた。つむじ曲がりの天の弱、素直になれと言うけれど、なんか照れくさいし。ことならばためらわず騒いで叫んでふざけてる。だけど今日は腹割って本音の一つ二つ、一人は嫌だけど一人にさせるのもっと嫌、一人でもかけたら考えられないよ、少し照れくさいな。帰る場所をずっと親友だとか仲間とか家族だとか、どれもそうだしどれかだけじゃない、俺らマジダチフレンズ。見えない風で繋がってかけがえない関係、ただいまって言えるお前らとダチフォーエバー。楽しかった、ありがとな。ジャイロの音を楽しんでもらえたかな。熱い風の誘惑に負けちゃって
悪くなかった。でもまだ足りねえよ。ジャイロの音を楽しんでもらえたかな。